時計とか物として扱うのではなくて、本当に人間の患者様がいらっしゃったと思って触ったり接し方ですね、気を使って、何でしょう、洋服とかだとパンとか置けたりするかもしれないんですけど、もう生き物として迎え入れて、触る時も何でしょう、丁寧に。お父さんが具合悪くなっちゃったから、じゃあ次違うお父さんっていうわけにはいかないのと一緒で、そのぬいぐるみ自身が一人の家族なので、だったら治療するっていう選択肢になってくるんだと思うんです。